宝石の力は無限大。その宝石のエネルギーを惜しむことなく持ち主に降り注いでくれるのです。日本一の宝石の伝道師、えっちゃんです。皆さんは宝石の価値や意味って考えたことがありますか？よく宝石を伝えていると、パワーストーンと違うのですか？高いのですか？本当に宝石がお守りになるの？宝石に関していろいろと質問をいただきます。また、本物の宝石ってどういう意味ですか？と聞かれることもあります。単なるアクセサリーではなく、自分と共に生き、嬉しい時も苦しい時も喜びを分かち合いたい時も悲しみに涙する時も共に寄り添ってくれて、大丈夫、あなたはあなたらしく輝いて、そうささやきかけてくれる宝石に出会えたら、あなたの人生はさらに笑顔で自分自身を輝かせていこうと思えるのです。心の支えでありながら、宝石の輝きが眩しく笑ってくれるかどうかもあなた次第。そういう究極の宝石に出会えたら幸せですよね。そこで今回は、えっちゃんならではの宝石の3つの価値、なぜ宝石があなたの心を支えるかについてお話ししたいと思います。まず、宝石の価値1つ目は資産性。皆さん、宝石は高いなってそういうイメージがあるかもしれませんね。実際、質の良い宝石はそれなりのお値段はします。以前いらしたお客様で、宝石をご覧に入れるたびに、これ売ったらいくらになるの？とすぐに聞くので、一言で、お帰りください。あなたに見せる宝石はありません。そう言ってお返ししてしまいました。なぜかわかりますか？宝石はお金の価値だけではないのです。主にバブルの頃は資産性イコールお金でした。今の時代が求めているのはお金以上に心の財産です。それは自分へのご褒美に求めた宝石とか、大切な方からいただいた宝石とか、自分にとってかけがえのない思い出のアルバムに刻まれた宝物です。鏡に映し出す自分が一歩一歩成長してきた歴史に対しての自信の積み重ねの結晶でもあります。さらに地球が生み出した産物、地球からのギフトなのです。そして宝石の輝きは宇宙からのメッセージでもあります。だからお金だけで宝石を判断するような人には安易に宝石は伝えません。それが一つの私の信念です。宝石イコールお金って 100% を否定はしませんが、もっともっと奥の深い自分と一緒に生きてくれる自分にとって大切な宝物なのです。そして2つ目、永遠性です。人間には命の限りがあります。宝石は何億年何万年も前に発見されて、今も変わらぬ美しさで輝いています。ダイヤモンドはその結晶体が45億年前に発見されていると言われていますが、地球ができたのが46億年前。不変の命を持つ宝石が限りある命の人間と出会う。人は不老不死の望みを古来からずっと思い描いてきました。生き続けることが憧れでした。その憧れが宝石にあるのです。不変の命。その宝石と出会い、共に生きて宝石と離れられない関係になる。宝石にとって持ち主はご主人様です。身の危険が迫る時や、こここそ勝負という時にとてつもない奇跡が起こるのも不思議ではないのです。なぜなら宝石には人と同じく心があるから。よく宝石を擬人化していると言われる方もありますが、ペットもお花もお水も優しい言葉をかければ優しい波動になる。嫌な言葉をかければマイナスの波動になる。宝石も同じく、持ち主の言動をすべて素直に丸ごと承認してくれているのです。永遠性のある輝きや美しさで持ち主を守ろうと輝き続けてくれているのです。3つ目、宝石の力。よくヨーロッパでは代々宝石を引き継ぐ風習があります。これは何々のおばあちゃんのルビーだよって感じで、そこにはルビーのエネルギー、そして
なんとかおばあちゃんのエネルギーが融合しているのです。それって心強いですよね。何が起きても動じない力を感じませんか？そして同じ種類の宝石でもこの子だけが持っている色や輝きや表情は特別な魅力だと思えるほど一つ一つ個性があります。この宝石大好き、もうこれ私の分身みたいって言えるあなたはすでに宝石と友達になっているのです。人生を共に分かち合う大親友みたいなものです。そして次第にその親友が人生を共に歩む私だけのお守りになってくれるのです。宝石はそう簡単に心を許してくれないかもしれないけれど、ひとたび持ち主の心と通じ合えば宝石の力は無限大。その宝石のエネルギーを惜しむことなく持ち主に降り注いでくれるのです。100人の人の力をもってしてもかなわない偉大な光のエネルギーで守り抜くのです。人生最大のロマンを感じる宝石の力が一心に自分に向けられる。何も恐れることはない。前へ進め。またその力を感じた瞬間からその宝石が持てる自分に自信が目覚めてくるのです。誰と比較するでもなく、自分の秘めた力と自分自身の存在そのものを宝石が認めてくれることに気づき、これまでの不安は消えていく。それがあなたと共鳴し、一緒に生きてくれる本物の宝石です。今日は宝石の3つの価値についてお話ししました。資産性、普遍性、お守り。宝石が持ち備えている自分の分身ともなり得るようなとてつもなく偉大な存在感。そして宝石があなたに心を許し、あなたを守ろうと、この3つの資産性、普遍性、お守りとしてのエネルギーが融合し、眩しいほどの力強い輝きできらめくとき、あなたの魂にその光が届くのです。自分と一緒に輝く本物の宝石が自分の魂とともに息づき始めるのです。これからの自分を信じて輝くように生きて、私は思います。誰にでも心の中に輝く宝石を持っています。その魂の宝石を輝かせることができるかどうかもあなた次第。ありのままの自分が自分らしく輝く。本物の宝石はあなたを輝かせるための唯一無二のスイッチなのです。えっちゃんでした。YouTube を見ていただいてありがとうございます。チャンネル登録、評価、LINE アットの登録もお願いします。これからバンバンいい情報を発信していきますので、ぜひぜひお楽しみに。